レナです。バリ島から入ってきました。今は名古屋駅にいます。今日はいつも通りで、海外から帰ってきたらあるものを食べたいんですよね。お寿司です。行きましょう。今日の行くところは名古屋駅にめっちゃ近いお店で、これが名古屋駅だよ。ちなみに今日は快晴、真夏日です。37度。レナさんの服装もバリにいたかのような服装ですね。そうだよ。あ、こっち2階、着きました。ここですかね。初めてだよこの建物。行きましょう。あれあれあれ、社長。はい。寿司と言ってたけど焼肉に見えるんですけど。はい、これ見て、お寿司です。肉寿司ということですね。ああ、単品か5盛り。あるじゃん、小田牛握り5種盛り、1780円。これはどう。木田牛握り5種盛りプレミアム。見せろ見せろ。3980円。なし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 。単品で頼んだ方が自分の好きなものを食べれるんじゃない。まあいいよ、はい、いいよ。じゃあこれプラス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 これ、これはいらない。全部ってことだね。これはいらない、ウニはいらない。社長、ウニ食べれないですか。うん、あんま好きじゃない。だいたい決めたよ。決まりましたか。ちなみにタカは何を食べるの。俺も握る寿司じゃないの。俺食べさせてくれないの。これ多分値段は1貫だよ。1貫あたりの値段がこれってこと。あは、高くなっちゃうね。はい、いいよ。はい、これこれ。何何。なんか1190円のこれは食べればどうですか。うわ、うまそう。むしろ俺これでいいや。あ、よかった。めっちゃ美味しそうじゃない。うん、美味しそうだよ、めっちゃ。私、半分ちょうだい。どこまで俺のご飯を信じられない社長です。タラーン、全部一気に来ましたよ。来ましたね。めちゃくちゃ美味しそうだよ、ね、どれから行きますか社長。これがあったかいかもしれないからこれから食べようかなと思って。これは炙り、忘れた。炙り握り。簡単すぎて忘れた。炙り握りを忘れるの。準備できました。楽しみです。バリ島から帰ってきて初めてのお寿司。よだれ出てきた俺。炙ってるからちょっとだけその焦げのあれがあって、うわ出ない、涙が出るけど。おいしい。社長、次は何を食べますか。これ、私の皿の色がドレスの色に合うよ。マッチしてますね。マッチしてますよ。うん、食感が全然違うし、あと海苔があるから味も違う。うん、ジュッキーだね。次は何いきますか。どれにしようかな。これ、うん、これは俺のです。一緒のタイミングで来たし、こっちに置いてくれたし。俺の食事持ってかれた。タカが後でマック買ってあげる。聞きましたか皆さん、今自分はこんな美味しい食べ物を食べて、まあマック美味しいからね。言ってもね、日本のマックは特に美味しい、ね、美味しいよね正直ね、うん、ドイツのマックより全然日本のマックが美味しいよ。バンズとかすごい歪んで出てくるよね。お肉とかもちゃんと挟まざらずに出てくるからね。美味しい料理の話に戻りましょう。うわこれも美味しそう、うん、これさっき卵が乗ってたらいいよって話だったでしょ、ね、ここにはちゃんと卵乗ってて、うわこれやば、これとろけてる。マジで。マジで。肉が。Yes。もうこれ他にあげない。返してください。これ俺のです。さっきの、さっきのお寿司よりこれは美味しいよ。もう一個注文しよう。な。そんなうまかった。そんなうまかった。次は味の変化。いくら。これもすごいね。なんか生肉に
イクラよ、モリモリだよ、こぼれてるよ。本当はあの海苔でしょ。これはお肉で軍艦を作ったよ。これちなみに早く食べないと思ったよ。いくらですか。いくらいくらですか。出た出た出た、社長の親父ギャグシリーズ、いくらはいくらですか。出ました。いくよ。ここ噛めば噛むほど美味しい味が出てくる。マジ、うん、イクラとさ、ご飯ちょっと残ったからさ、うん、これ食べていい、うん、これすらダメな。皆さん安心してください。撮影した後にたっぷり食べます。マックね。離婚しようかな。皆さん、タカに食べさせてあげたよ。うまっ、イクラうまっ、ご飯も一粒。日本の白米うまっ。わかんないでしょ、一粒で。次はこの結構定番なとろにぎりかな、ね、これも美味しそうだよ普通に、うん、なんかすごいローストビーフ感があるよ ね、 ね、ローストビーフにぎりっぽいよね。そうよくさ、飛騨とか行くとさ、あ売ってるじゃん、飛騨牛にぎりとかっていうの、売店でなんか2貫1000円。そうこれが400円とかでしょ。飛騨牛にぎり飛騨で食べると1000円で2貫だから、ここはお得です。シンプルイズベストだよ。もうなんかご飯とお肉のバランスですごくいいから、めっちゃ美味しい。この肉飯を食べたいと思います。うまそう、久々の日本食です。肉もうまいけど、この甘辛なタレとトマトトマトじゃねえぞ。卵のこのバランス最高じゃん。これはもう一個頼んでもいいレベルでしょ。もう一個頼もう。うまっ、おごってあげる。黙れ。最後です。900円だよこれ。え、あ、そうなの。でもこれ肉の座布団みたいになってるね。わさびを乗せましたよ。見て、持ち上げると、これ入る口に、トロロロロ、やば。どうやって食べますか。うん、うまだよ。はい、これ勝ちました。優勝。優勝。優勝サーロイン。もう金出てたし、金メダルだよこれ。でも値段的にもさ、このサーロインが一番高くて、多分イクラも一緒ぐらい高いんじゃない？イクラはもっと高かったよ。え、あ、そうなの？イクラ1000円超え？1180円。でも高に言わない方がいいよ。高。どうでしょうか？何が一番美味しかったですか？難しい。こっちかこっちか。おお、肉飯かサーロイン。うん、でも似てるっちゃ似てる。うん。そのすごい細いお肉で口の中でとろける食感があって、ご飯と一緒に楽しめる。でもコスパで考えるとこれの方がコスパがいいんじゃない、うん、そうだね。皆さん多分食べたことない感覚になるから、信じられないぐらいこれ美味しい。こいつね、ちょ食べないでね。じゃあ質問を変えましょうか。肉寿司と普通の寿司、どっちが美味しいですか。普通の寿司かな。さすがにいろんな種類があるから、まあ、ネタが多いからね。そう、お肉はさすがにお肉でなんか似たような感じはするから、わ、うん、かる。だから普通の寿司にいつも飛騨牛寿司があれば、それがベストです。うん、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。やっぱり日本に帰ってくるのが良かったね。なんかもう美味しかった。めちゃくちゃ美味しかった。追加注文して美味しいもの全部食べました。私のおごりで、レナ社長のおごりです。ありがとうございます社長。この飛騨牛寿司めちゃめちゃ美味しかったんですけど、皆さんは食べたことありますか。飛騨牛寿司とか他の地域の有名な肉寿司ね。肉寿司で、この中でどれが一番美味しかったと思いますか。私は本当にこれが一番美味しかったかな。サーロイン。サーロイン。俺もサーロインかイクラも美味しかったわ。あー、でもめっちゃいっぱいで。皆さんどれが自分だったら頼みますか。ぜひコメント欄で教えてください。はい、ということでこの動画はここで終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタン押してくださいね。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。
バイバーイ。マックがあるよ。さっき動画の中でマックの話したらマック食べたくなってきて。食べたくない？マック食べたくて。食べたいよね。名古屋駅にあるマックに来ました。ちょっとだけ食べればな。社長すごい食欲ですね。ということで今からマックを食べるということです。テリヤキバーガー美味しそう。レナ社長の好みはテリヤキバーガーですか？パパの好みだよ。おいしい。やっぱりマックは日本が、やっぱり日本のマックがいい。ということで、すごい食欲を見せたレナ社長でした。違います。タカがこれをこれから食べますので、皆さんまた次の動画で会いましょう。バイバーイ。